超人権サポカ登場に対するみんなの反応。ぶっ壊れやめろ。気軽に適正まで上げてきそう。笑顔めっちゃ爽やかだな。武豊と温泉に行ける？武豊もらえる。キーファーズが買い占めるな。使用するためには大量のマネーが必要。まあオファーがあったらやりそうだが。お出かけするたびに適性が上がる。逃げ馬もしくはステイヤーの育成最強サポカ。このサポカを使いたくて大金をつぎ込んで凱旋門賞まで行ったオーナーがいるらしい。海外だと共同ですでに G1 が勝ちしてたけど、大好きな相手乗せてダービー勝てるような大当たり引けてほんとよかったねって。今年は大暴れしてほしい。どんな条件でも脳死で採用できるのやめろ。最近の環境だとさすがに条件を選ぶようにはなってきたとは思う。それはそれとして条件が合えば採用は安定。特定の馬娘の能力値が上がる。多分ファン数もバカみたいに増える。大逃げ SS、サシ SS。スキルもイベントも多すぎて細分化した方がいいと思うぜこのサポカ。新米でした。熟練でした。若手でした。ベテランでした。全盛期でした。5Gでした。上記6種類のカードを実装しました。上記カードは同時には編成できません。新米でした。クリークが迷わず指名するやつ。もしもその馬がその男に出会わなかったら、30個くらいに細分化しよう。金スキル名が武豊。このサポカと一緒に編成すると効果が上がる池添サポカ。このサポカ自分から売り込みに来るんだけど、有事のサポカも欲しい。なんでか手元にあったやつ。パワーなんだ。ソルアー拳握ってるマークだからな。北ちゃん育てるなら必須なやつ。潜伏体制、乗り換え上手。90年代後半2000年代前半なら、素質のある馬なら大体は結果出して帰ってきてくれる抜群の安定感。SSR 有事、ギャグのコツ。闘魂注入。金スキル。和田がグイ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 をしている。3コーナーで徐々にロングスパートをかける。実装されて2年目から環境に居座り続けるのなんなの。半数のキャラが適正になるやつ。2000年後半からちょっとはさすがに環境の変化で使用ランク落ちた。なんか情報修正されて戻ってきて23年もまだいる。2000年代後半は大手が素質まで屋根に迷ったらでした。から安価つい綿の環境になり、10年代からはそこから迷ったら外人の時代になったが、現在でも中小個人は迷ったらでした。の環境なのが怖い。最近クセ馬20丸がクセ馬丸に調整された。ドウデュース引くまで何億かかったんだろう。金スキル何個くれるかな。SSSR ぐらい。有事は若有事が配布 SSR で、タコ笛あたりがガチャ SR のイメージ。何年人権続けてるんだこのサポカ。このサポカ使ってる馬主多いな。武豊とお出かけするとトレーナーの弾道が上がる。デビュー賞はなんだよな。でした。3は逃げよう先行よう差しよう追い込みようで4し欲しい。それぞれに今いる馬娘当てるなら鈴鹿クリークスペアやべ。高知競馬はよくハルーララの屋根に呼んでこれたな。真面目に武豊くらいに乗れて武豊くらいに喋れるやつなんて今後現れないと思う。片方だけならまだしも、いや乗れての方もかなり無理だわ。将棋では藤井が、野球では大谷が出てきたのに。将棋はハブが復活して競馬の武豊も蘇ってきた。一郎ハブ武豊、大谷藤井武豊。でした。育成の時に使えないのが欠点。競馬文化の振興にすげー注力してるんだよな。馬娘初期の頃から CM や、もろもろの協力してくれて本当にありがたい。チョコボスタリオン高でも広報やってるし、本当に何でもやりすぎる。元の馬に関する情報提供など馬娘立ち上げから関わっているから、再現にとっても必須サポカの一枚。何があれって、
このサポカ実装から数十年は一線級なのが、生涯戦績何勝いくだろうか。グループサポカ横山家、金スキル、ノリの気まぐれ、ランダムで客室に関係なく大逃げまたは覆い込みをする。競馬詳しくないけど、池添と和田がネットで人気なのは知ってる。配布 SSR 有事という妙に腑に落ちる評価。依頼できれば割と乗ってくれて、掲示板や馬券内にちょいちょい乗せてくれて、時折勝たせてくれるからな。フル観客が戻ってきて最初のダービーで勝つのはできすぎてる。ジャパンダートダービーも勝つのは加減しろバカってなる。芝ダート両ダービー3回目の制覇。そもそも両方同年制覇を一人しか達成してない。敗勢コーグリ、竹豊、成田、ブライアン、ハルーララ、ディープあたりが、ギャンブラーから一般人気寄りにした功労馬、者だと思う。なんで SSRU1 の方が先に使用不可になってるの？なんで SSSR デッドオリの方が先に使用不可になってるの？岩田も有事も見送って川田も見送りそう。4400勝最年少達成機種来たな。馬娘世界で魂が細切れにされてる人。前にも後にも超える奴はもう出ねえだろうな。雄一は長くやったらまだわからんかったが。この馬娘に乗ってた機種は？って名前を挙げると、1割以上の確率で正解できる。あらゆる意味で安牌という言葉が似合う。雄一にいい馬回してねって言ったのは、この人引退するつもりなんてけほどもねえなって。どこぞの多いのお方も含めて生涯現役のつもりなんだろうな。福永厩舎の馬で G1 勝つ竹豊が見たくないのかと言われれば嘘になる。積み上げた実績がでかすぎて、馬主になっても馬主竹豊を勝たせたいってなる生産や敵も出るよね多分。SSR で大丈夫？ UR にしなくていい？竹豊。令和になっても竹豊。今年あと1回重賞勝てば、デビューしてから毎年継続して重賞3勝してることになる人。さらっとデビュー年で重賞3つはおかしいのよ。騎手人生で G1 取れなかった年が4回しかない。重賞で竹豊のりのワンツーとかいつの時代、去年も見たな。今2023年ですよって言いたくなる事実よ。次の年号はさすがにきついかな。竹豊は強さはともかく、吹けないのおかしいだろ。デビューからずっと騎手として大成功。それでいて騎手として普通ありえん長身でテレビに問題なく出せる。その上でちゃんとうまいトークできるってのが再来を求める上でハードル高いのよね。馬娘の解説動画も上げてるので、他の動画もぜひ見てくださいのだ。ぜひ、高評価、チャンネル登録お願いしますなのだ。最後までご視聴ありがとうございましたのだ。